The next station is Kingston JB22. なんだこれかかしコンクールってあ、かかしなんだ。これは人もびっくりしちゃうね。かかしらしいです。先日ですね、ちょっとした本当にもうプチ事件がありまして、それで警察を呼びました。でちょっとしたことではあるんですけど、ちょっとねお話できたらなと思います。結論から言うと、もう犯人も捕まっていて、それで損害賠償はしないことになってっていう感じですね。でそれが誰なのか、どこの人なのかも、特に聞いてないです。でもこんなことでも何かが起こると、これをきっかけにいいこともあるよねっていうことも感じました。でそれどういうことがあったかっていうと、実は私は気がつかなくて、お隣さんがうちの前を通った時に気づいて、ピンポンピンポンって言って、大変なことになってますよって教えてくださって、それでドア開けたら、ちょっとアバウトに説明させていただきたいんですけど、ちょっと家の前を荒らされてたという感じだったんですね。でちょっと一瞬びっくりはしましたけど、なんかドラマみたいと思って、ちょっとみたいな感じで、なんかあんまりもうすごいびっくりしてショックでみたいな感じではなかったんですね、私は。ただもう本当にお隣さんがもうすごく心配してくださって、もうこんなことするなんてもうひどすぎるって言って、旦那さんとね、息子さんが気づいてくださったんですけども、すごくもう怒ってくださって、それでその被害的にはねそんなに大きくはなかったんですけど、大切にしていたものだったのでね、ちょっと、ショックってほどでもなかったですね。なぜかちょっと残念ぐらいだったんですよ。どうしようかなと思ったんですけど、ちょっと警察に連絡するのは大げさかなっていうのもちょっとよぎったんですが、もしこれがなんて言ったらいいのかな、常習犯的なものだったら、防犯対策的にもね、せめて被害届までいかなくても、こういうことがありましたっていう報告
という意味でもね、警察の方に伝えておこうっていうふうに思ったんですよ。で万が一他にもこういうことがあるのであれば、パトロールを強化していただいたりとか、何かね変わっていくこともあるじゃないですか。そう思って連絡しました。110番しました。そしたらドラマみたいにね、事件ですか事故ですかって言われるのかなと思うじゃないですか。そしたらね、出られた方がおじさんだったんですけど、事件ですか事故ですかみたいな感じだったのね。私みたいな感じでこれ多分電話する人がね、もう緊迫して焦ってるような状態のことが多いわけじゃないですか。だから落ち着いてもらうためなのかなというふうには思いました。それで状況を説明して、じゃあとにかく向かわせますということで、おまわりさんが全然すぐじゃなかったなんか2、30分経ってからチャリンコで来られまして、のどかだなとか思いながらそれで状況を説明しまして、でいや実は多分、犯人だろうと思う人がもうすでに逮捕されてますっていうお話だったんですね。もう捕まってるわけだからなんかもうちょっとその時点でほっとしました。でやっぱりこの辺一帯で似たようなことをやらかして、で駅前の方で捕まったということだったんですね。だからそこで一旦ほっとしたということと、あと万が一私個人にね嫌がらせしたくてやった可能性は決してゼロではないので、ちょっともしそうだったら嫌だなとは思っていたんですけど、その可能性がなくなったのでちょっとそれもほっとしました。ただやっぱりちょっと頭のおかしい人だそうです。でね、それはね分かりますよ。だってわざわざ階段3段上がらないと壊せない、そういう位置にあったものをわざわざやってるんですね。しかもお休みの日の日中に。でね、私確かねそう言われてみればでね、その1時間ぐらい前かな、はっきりとはねちょっと記憶ってねあやふやだからはっきりとは言えないんですけど、なんか外でなんかガシャーンっていうか、プラスチックの箱かなんかガシャガシャって落としたような、同時にちょっと重たそうなものをガンガンって落としたような音が聞こえたんですよ。派手な音が。配送業者の人がなんか思いっきり落っことしちゃったのかなってその時思って、それにしてはやけにうちの真ん前で大きく聞こえて、しかも何か落としたんだったらガンで済むじゃないですか。それがねガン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 ガシャンガガガンガシャンみたいな、ちょっと長かったの。どんだけ落としてんねんって思ったんですよ。私もまさか自分のうちと思わないので。ということは見つかったらやばいという気がなくてやってるじゃないですか。だから完全に頭おかしい人なんだなって思ったんですよね。じゃあ損害賠償とかは無理ですねって言ったら、ご家族がね代わりにっていう場合もありますからねっていう話もちらっと言ってくださったんだけど、被害届をね出したりどうのっていうのも結構大変じゃないですか。でその日またたまたまクラブツーリズムさん主催の撮影会に参加する予定の日だったんですよ。いやこれもう間に合わないんじゃないかなみたいな感じだったので、多分ね全部で1万もいかないような被害なんですよ。完全に真っ二つに壊れたのは1個だけで、もう処分してなきゃいけないのは、もう一つのはだいぶひび入ったりね割れたりっていうのもあるんですけど、ギリギリ使えなくもなくて今使ってはいるんですけど、だいぶ気に入ってねやっと見つけたやつなので。でもなんかそのね1万円もいかない金額で書類出したりね、で多分何度かやり取りがあったりとかあると思うんですよ。それに時間取られたりとか、またそのことをいろいろ考えたりとか、気持ち持ってかれるじゃないですか。全然いいことないなって思って、それでもう犯人も捕まったし、それ以外のね被害は詳しく何も聞いてないからわからないですけど、多分人的被害はないだろうと思われるので、それでよかったとも思うし、私
目当ての犯行じゃなくてよかったと思えてね、それでまあよかったと思いました。でこうやってねお話できるネタもできたことだしそれでね一応ね動画撮ったんですよね。警察に連絡した後その状況こうやって動画で撮ったんですけど、うちの真ん前なんでねちょっとYouTube に出すのはちょっと控えさせていただきたいんですけど、なんで私こんなヘラヘラしてるんだろうって思うぐらい割と私はなんか気にしてなくてという感じです。で確かにあんまり家のなんて言ったらいいのかな、家の周りにねこうすぐ触れるような場所、うちはちょっと階段登らないと無理な場所に置いてたんですけど、あんまりそれで出してる人いなくて、みんなきちんとねシャットアウトされてて、だからそれで出しとくのもいけなかったのかなっていうのもあるし、ただもう一つちょっと良かったなと思うのは、もう外に出しておけないのでスッと取れるようなもの、そう植物も1個盗まれててその人じゃないと思うんですけど、この辺でねそういうことする人は絶対にいないので、遠いところの人だとは思うんですけど、それもあってちょっと裏庭の方に引っ込めたんですよね。飾ってるものなんかも全部引っ込めたりしてはいたんですけれども、お正月にね娘たちが来るからちょっとウェルカムフラワーじゃないですけどちょっと飾ってたのでそれをねやられちゃったんですけど、でもこれを機に裏にはねVlog の中で隙間ガーデンって言って時々ご紹介してるあそこをねもうちょっと飾ったりして充実させたら、YouTube を見てくださってる方にね楽しんでいただけるきっかけになったなっていうふうにも思っています。だからそういう意味では唯一ちょっと残念なのはそのささやかな植え込みなんですよ。フロントガーデンって言っても。でそこに飾ったりねちょっと珍しい品種のお花を植え込んだりしたりしてるのをすごく楽しみに見てくださってる方が直接声をかけてくださった方で6人なんですよだから声ねかけてくださってなくても見てくださる方がいたのかなと思って、それで張り切ってねやってたんですけど、それがちょっとねしょぼくなっちゃうのでちょっとそれだけ残念ですけど、いい方向にねいけたらいいなというふうに思っています。不思議となんかあんまり感情が揺れなかったのが、ちょっと面白いなと思いました。この日はですね、世田谷公園というところに行ってきました。とってもね、いい公園だったと同時にですね、すごくユニークな公園でした。ここは国有地らしくって、無償貸付を受けているっていう場所なんですって。で、もともとはね、東京都が管理していたらしいんですけれども、世田谷区に移管した時に、建物とかいろいろね設備が老朽化していたので、改修を行うにあたってどういう構想でね改修していったらいいのかっていうことを一般募集したらしいんですよ。それをもとに改修工事を進めて1974年に完了して開園したっていう感じらしいんですね。でなんかねめちゃくちゃねなるほどなと思いました。なんかいろんなものがね詰め込まれてる公園でした。こうやってねお花もあるし、なぜかデゴイチが保管されてるんですよ。それでこの横がスケートボードの練習場みたいになってるんですよね。これは若者の熱意とあと協力があって完成したそうなんですけど、そしてさっきちょっとねトーマスの踏切映ったと思うんですけど、これ線路ですよね。ミニ SL が走ってるわけです。いや、公的な公園でね、これだけいろいろあるってちょっと珍しいなっていうふうに思いました。ちっちゃいね、線路なんですよ。その上にね、石の橋がかかってるのもね、いいじゃないですか。そしてここですよ、プレイパーク。子供たちにとっては
ここね、パラダイスじゃないでしょうかね。この、なんと言ったらいいか、この昭和な秘密基地感、超アナログな感じ。これね、楽しいと思いますよね。デジタルな時代ですけど、こういうのやっぱりあるといいですよね。すごく楽しそうです。世田谷プレイパーク40周年だそうです。おめでとうございます。こちらはですね、東京2020のオリンピック馬術競技の障害物をご覧になっていた方、これわかりますか？これはですね、世田谷区にある馬事公園で馬術競技が開催された時に使われた障害物だそうです。オリンピックレガシー（遺産）として大会組織委員会より障害物を譲り受けましたということだそうです。そろそろ駅の方に戻ってお茶してから帰りたいと思います。